皆さん、こんにちは。皆さんは恥ずかしい経験をしたことがありますか？私は何度もあります。今日は私の一番恥ずかしかった経験を紹介したいと思います。ある日、親戚の家に行くためにバス停へ行きました。バス停へ行く途中でお菓子を1袋と本を買いました。私はバスを待っているときに食べるつもりでした。私は本を読みながら急いでバス停に向かって歩きました。バス停では女の人が一人バスを待っていました。私はその人の隣に座りました。私が本を読んでいたときに彼女は手を伸ばして私と彼女の間に置いてあるお菓子を一つずつ取って食べました。それを見た私は怒りたかったのですが何も言いませんでした。私はそのお菓子を一つ食べて彼女もまた一つ食べました。最後に一つ残りました。でも彼女は食べませんでした。そしてバスが来ました。私は残ったお菓子を取ってバスに乗りました。私は彼女にお菓子を食べても謝らないし、お礼も言わなかったを許せませんでした。私は彼女がマナーの悪い人だと思いました。しかし、バスに乗ってカバンの中の財布を取ったとき、中にお菓子があったのには驚きました。あれ、さっき食べたお菓子は私のじゃなかったの？と心の中で言いました。私はすぐにバスを降りて女の人がいるところに走りました。幸い彼女はまだそこにいました。私は彼女に私は彼女にお菓子が私のものだと思って食べたことを謝りました。そして私のお菓子を彼女に渡そうとしました。はじめ彼女はいらないと言いましたが、私は何度も渡そうとするので、最後に彼女が受け取ってくれました。私の方がマナーがなくて泥棒みたいで、彼女はそうではありませんでした。私にとってこれが今までで一番恥ずかしい経験です。ありがとうございました。